サトウダイモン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 来ていいんだヒットのターゲットが少し上がって時間がかかりましたが収まりました。俺もこれが大事だ。8番ミッキークイーン、4番山勝エース収まって、14番シュバルグラン、そしてディフェンディングチャンピオン2番ゴールドクターも入ります。サトウダイヤモンドが1着で1万円かけてる。サトウダイヤモンド1着で残りしか買ってないんだけど。10番アドマイアデウス、12番サトルトです収まります。そして最後に春のグランプリ優勝は16番マリアライト、ゲートに収まります。2番手に控えました。1番カサブラック2番手です。3番手には2番のゴールドクターカサブラックをマーク。そして内から5番のサムソンとライドコーに続いていって、あと8番のミッキーとコーイのコール、その後に接近していきました11番のサトのダイヤモンド、そして1番の山勝レースです。さあホームストレッチに入ってきます。逃げる7番マルターズアポジーです。注文通り逃げてリードを進んでいきました。単独2番手1番のキタルブラックです。その後3番手マルターズアポジー、1番のキタルブラック、4番手10番アポジーです。行きました。終わった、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 終わった。10段から4番のキタルブラックです。11番サトルダイヤモンド、8番ミッキークリンが3頭並んで、12番のサトルノブレスがその後ろ、14番のシュバルグランが続いていきました。3コーナー、15番のアルコールがその後ろ、1コーナーをカーブしていきます。さあ先頭は1人乗りです。7番マッターターポジー、61秒0のペースでいきました。リードは5馬身ぐらい。2番手に1番の北サンブラックが続いて、その後2馬身3、2番ゴールドアクター3番手、そしてその3番手の外に11番のサトのダイヤモンド上がっていきまして、北サンブラックすぐ後ろにピッチンとつけました。向こう上に入ります。その後ろからサトのノブレス、アドマイアヌース、あとはミッキークイーン、マリアライト、20万ライドです。サトル、サトル、もう20万円、もう1着、1着だけだよ、サトルだよ。外から接近、14番のシュバルグランです。あとは後方からは13番、デニバンドルビー、3番、ムスカレール、15番、アルバート、最後方から9番、ヒットンターゲットの体勢です。3コーナーカーブでこれから入ります。7番のマルターザーポジーのリードが上がりました。1番、カサンブラック、リードを1馬身、その差1馬身と詰めていきました。そして3番、セイチにはサトロノブレス、サトロダイヤモンド、内から2番、ゴールダーカーズ、内から2番、カレーブ、カレーブ、内から上がっていきました。14番、シュバルグラン、その内からは10番のアドマイアデウスが続いていきました。あとは2番、カウントオーバー、デニバンドルビー、7番と詰めていきました。あとは16番のマリアライトです。残り4着の投手、通過、カサンブラック、先頭だ。痛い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 
何が来たんだよ。ジャパンカップはレベルが低いんだよ、レベルが。だから言ったんだよ、10万単勝。すげえな。やったー。これ濡れてるけど換金できんの？野田が、野田が食べて濡れてるけどこれ換金できるの？これできんのか、これ。え？11、1、2、ほんと？ガチガチじゃん。20万だよ、これ。21万だよ、これ。マジで？21万だって、1着だった、21万ぐらい。え？だ俺はだからジャパンカップのレベルが低いと思ったんだよ。三連単クラブの。え、じゃあ三連単どうだった？三連単いくら？三連単いくら？一来てる。一来てる。あ、じゃあもう三連単が終わったね、もう。三連単が終わった。一六。11、12。39.4倍。4倍？もう一回三連単が4000円って書かれてる。え、そうでしょ。3940で答え。今までの中で最悪の。2万出したんですよ、これ。じゃあ6000円ってこと、7000円ってことじゃ39万。ふざけんなよ、マジで。もっと低いと思う、多分ね、一人頭割ると3940円だから、いくらになったんですか。一人で割ると100円。100円じゃん。これ換金できるの？100円。いくら？100円だ。100円、1人。100円だけ10万20か。なんで？いやだってそんなんだって俺サトルダイヤモンドがもう本当に強いと思ったもん。じゃあ全通り来てよ。20万来た、これ20万。20万。20万、21万、単勝何倍って言ってたからね、これ20万ぐらいついてる。やったこれもう20万。ふざけんなよ。何かよ。俺が換金して。じゃあ、無駄に換金してもらえたら。大丈夫、大丈夫。絶対大丈夫。じゃあ、俺を信じて。じゃあさ、歩けないから。野田さん、ちなみにこの中にプラスになった人います？他に買ってた人で、プラスになった人。あっ、めっちゃ。いくら5000円買って、何の単勝で。単勝で5000円。あ、おめでとうございます。マロンも当たったの？私、枠連と副賞当たりました。枠と副賞。はい。枠連でかいんめっちゃこれは濡れてんだけど。はい。それもめっちゃ顔拭いてる。いや、ゴシゴシ拭いてる。なんでこれ酒だ。誰だやったこれ。いや、香川です。この西香川が。西香川がめっちゃ。ふざけんなよ、マジで。ぶっかけてます。はい。なんでこれ酒かけんの、これ。初めてだわ、こんなの。酒かけられて。はい。俺、換金してくるから、ちゃんと。責任持って。いや、これどうするの、これ。だって、これ多分、機械で読み取れないよ、これ。係の人に言うから、ちゃんと。俺が。係の人に言うから。じゃあ足が悪いでしょ。いや、いいよ。じゃあ俺が換金してくるって言うよ。換金してくるからだから。歩けないでしょ。換金してくるから俺。歩けないから。歩けるからな、ちゃんと。いや、ほんとね、今年最後多い。ほんと今年プラスだったな、そうすると。今年そうだね、そうですね。ものすごいプラスになってる。40万プラスですね、今年1月から。40万か。40プラス。一人勝ちですよ、今年。40万や。ふざけんなよ。まあ、いいことありますね。あ、ごめんなさい、皆さん一人ですね、今回。どう配当金どう。配当金が3940円で、一人頭、100円です。元返しみたいじゃん。元返し、1万円が100円というですね、過去最低の結果に落ちました。じゃあ、100円。単勝260円、33万。この企画もうやめません。え、あのさ、もうこれ 4,5 年やってるけど、まあ 3,4 年やってますけど、一回もプラスになったことないじゃないですか。いや、あるよ。ないです。いや、夢を買う、ね、じゃあ俺馬券返してくるから。馬券返して。信じて。じゃあちゃんと俺も行くから。俺も一緒に行こうだ。分かった、じゃあ一緒に行くわ。30万。いやー、これね、もうやめません。え、3連単株もうどうせプラスになるじゃないですか。いや、もうなるよ。だってさ、過去に3連単、毎年、
年に1回ぐらいはあるからさ、それは分からんじゃん、競馬なんてね。めっちゃ、マロンのタオルが。